すげえ引いてます。やばい。やべえ、この引き方。
調子いいっすか。ああ、よかったね。ゲートシェイカーですね。よかったね、見たあってね。頑張ります。いやー、なんか岩から飛び込んだけどちょっとねえ。いい感じだったよ、波。今4時14分。そっから飛び込むの怖かった。でもなんだかんだ俺すりむいとるよ、もう。やったよね。もう岩から来たよ、一緒に。一緒っていうか、全然楽だけど。は？そうよね。でももう全部こっちに戻されちゃってるもんね。もう沖におったけども。でもまあいいや。いや、もっと全然アウト。あそこに人座ってるとこあるじゃん。なんか